大丈夫？あゆ。毎年風邪が蔓延するんだよな。浜火祭準備大詰めの頃になると。あ、そういや竹本の調子は。風邪じゃないみたいだけど、でも。そういうことなら大丈夫。今おかしくなってんのは竹本だけじゃないから。卒生や課題就職活動、4年生にはそういう時期あるの。そっとしといてあげなさい。